Coming. Station B3. 長寿生活をサポートする嵐山寮特別養護老人ホーム歌の絵は次の駅でお降りください。ランテンカードの手口が車両前方運転士側のカード読み取り機をご利用ください。ランテンカードのチャージ有効期限はチャージ日から6ヶ月後の末日までです。有効期限はご利用時画面に表示されますのでご確認ください。駅や車内で白い杖をお持ちの方を見かけられましたら温かいお声掛けをお願いいたします。次は鳴滝です。
そうなんです。